第五章、二度目の雪。朝から降った雪が昼過ぎまでに二三寸積もって、夕方から磨き上げたような美しい空になりました。センタ、これから下屋の長者町まで行くぞ。源太と品吉に大急ぎで佐渡屋まで来るようにそう言って、お前も後から来てくれ。よし来た。この間から待機していた雨屋のセンタは、大助の声がかかると犬っころのように飛び出しました。その後からゆるゆる支度をして出た池田大助が、下屋長者町の佐渡屋へ行ってみると、源太と品吉はもう顔をそろえて、雨屋のセンタは門口へ出たり家へ引っ込んだり舌打ちをしたり、もどかしそうに大助の来るのを待っていたのです。源太、品吉も大層早かったな。ちょうどよい。うちのものをみんな亡くなった主人の部屋へ集めてくれ。池田大助はそう言って、大勢の挨拶を軽く受けながら、かつて主人が二人の客と合ぶった部屋の前、三尺の縁側に立ちました。雪はすっかり止んで、三四寸積もった庭の上には黄金色の夕日が美しく差し込んでいるといった景色です。センター、へ。池田大助は雨屋のセンターを呼んで何やらささやくと、センターは大飲み込みで店の方へ行きましたが、やがて両方の手に二足の下駄、駒下駄と中馬を持ってきました。それでいい、言いつけた通りやってみろ。へっ、こいつはあんまりいい格好じゃねえが、下をつご覧に入れるか。雨屋のセンタは無駄を言いながら駒下駄を自分の足に履き、中馬の方を両手につかんで、いきなり雪の上を四つん這いになって歩き始めました。雪の上に記された足跡は、駒下駄と中馬と行儀よく前後して二人で歩いたのと少しも変わりません。こんな具合ですか、親分。センタは時々振り返ってひょうきんな表情をしてみせます。中馬はもう少し狭く持つんだ。そんなに股を開いて歩く人間はないぞ。大助は笑いながらそれに応じます。やがて庭木戸までたどり着いたセンタは、そこに立ち止まると何やら独り言を言っております。これだけ離れると二人で言っているのか一人で言っているのか、声の調子を少し変えさえすれば聞き分けられません。センタが元の縁側に帰って足を拭くと、今度は大助が先導になって店の方へ戻りました。薄暗い中にかねて聞いたくぐり戸を探し当てて、池田大助が一つ顎をしゃくると、心得た雨屋のセンタは鉄の桟を抜き上げてくぐりを開け、外に立てかけてある張り板を一枚いきなり雪の上へ倒しました。張り板はいい塩梅にくぐり戸の口から一軒ばかり先のドブを越して、あと三尺というところまで往来への橋になりました。センタはそれを見定めると張り板の上に飛び降り、それを渡ってポンと往来へ飛びました。足跡などは一つも残りません。後ろの方にざわざわと不安なささやきが起こりました。どうだ源太、品吉、わかったか。池田大助はようやく会心の笑みを浮かべます。もはや疑いの余地はありません。林屋一之助と石田雄太郎が宵のうちに晴れた雪とかねて時次から聞いたくぐりを利用し、二人のうち一人が残って主人の仁右衛門を殺した上、隣の部屋から500両の金を盗んでいったのでしょう。二人を縛っちまいましょうか、旦那。品吉と源太はいきり立ちます。待て待て、もう少し調べておきたいことがある。へえ。大助の念入りすぎるのが少しもどかしそうです。あれほどの細工を誰も知らずにいるのは不思議ではないか。主人だって足は悪くても体は達者だった様子だ。虫のように殺されたとは思われない。みんなは大助の気持ちを測りかねて顔を見合わせました。主人の部屋に一番近いところに寝ているのは誰だ。久米吉殿と
私ですが。恐る恐る答えたのは手代の時次でした。久米吉はいなかったはずだな。お前は何にも聞かなかったのか。昼の疲れでよく眠っておりました。でもそうおっしゃればバタリバタリと足で畳を叩くような音と恐ろしいうめき声を聞いたようでもあります。なぜそれを早く言わなかったのだ。へえ。時次はすっかり恐れ入ってしまいました。この上は林家一之助を縛って口を割らせるがよい。石田雄太郎はこれぐらいの証拠では縛るわけにいかない。へえ。品吉と源太は飛んで行きました。その後ろ姿を見送った池田大輔は雨屋の仙太と下っ引き 2,3 人を連れて車坂の石田雄太郎の老宅に向かい、遠くから包囲する形に見張らせました。間もなくどこからともなく一人の樽拾いらしい小僧が飛んできて、石田雄太郎の老宅の雨戸へつぶ手を2つ掘りました。誰だ、またいたずらか。今度は許さんぞ。中からは10年ものの浪人が一刀を引っ提げて出てきました。あたりはすっかり黄昏れて、その人相もよくは分かりません。油断するな、相手は逃げる気だぞ。大輔の声を聞くと夕闇を透かした浪人者はパッと身を翻しました。待て。下っ引きと仙太はイナゴのように飛びついてしばらくもみ合いましたが、相手は思いのほかの生倉で大した骨も折らせずに縛り上げてしまったのです。こうして林家一之助と浪人石田雄太郎は召し取られ、顔を突き合わせて部屋で調べましたが、いかにも二人は相談して佐渡屋の主人の今にある手文庫から500両の金を取りましたが、主人仁右衛門を殺した覚えはありません。樽拾いの小僧につぶての合図をさせたのは、万一露見した時はこうこうと決めておいたことで、逃げる気はなかったのです、とがんとして仁右衛門殺しを否定し続けるのです。二足の下駄で足跡をつけたのは一之助で、金を盗んでくぐりから逃げたのは石田雄太郎と、恥も外聞もなく白状しながら主人を殺めた覚えはないと主張し続けるのは、なんとしたことでしょう。第六章、真の下死人は。伝馬町の労働員にも林家一之助と石田雄太郎は白状をせず、事件はそのまま月を越しそうになりました。これは大変な間違いをしていたかもしれない。もう一度奉公人たちの身元、ことに久米吉と時次の親元を念入りに調べ、それから久米吉の前掛け、あの主人を殺した前掛けがあの時どこに置いてあったか詳しく聞いてきてもらいたい。池田大輔はもう一度スタートに戻って源太と品吉に調べ直しを頼んだのです。それから 2,3 日経つと、二人は恐ろしく念入りな報告を持ってきました。久米吉は深川の生まれで、親は塩取りです。あの通り金付けが悪いんで、ろくに仕送りもしておりません。それに比べると時次は関心で、親は目黒の百姓ですが、せがれの仕送りで土地を買ったり家を建てたり、親類縁者にもかなり金を回しているようです。それから前掛けは、あの前掛けは普段締めのではなく、自分の部屋の押し入れの氷の上へ畳んで入れてあったはずだというんです。よくまああんなものを探し出したもんだと思いました。久米吉は人間はだらしがないようでも、色男気取りですから身だしなみはいい方で、足袋一足手ぬぐい一筋放り出しておくようなことはねえと、これは下女のお種も褒めておりました。それで大方わかった。林家一之助と石田雄太郎があんな細工をして仁右衛門の寝ている隣の部屋から500両の金を盗んでいったのを見ていたやつが、急に主人を殺してこの二人に罪をかぶせる気になったんだろう。その上念のために久米吉の部屋から前掛けを盗み出して、二人に罪をかぶせられない時は久米吉を罪に落とすことを考えたに違いない。恐ろしい悪人だ。誰です、それは。主人の部屋に一番近く寝ているやつ、
真っ暗な久米吉の部屋から前掛けを盗めるやつ、林屋一之助にくぐりの仕掛けを教えたやつ、たかが奉公人で五六百両の大金を貯めた上、実家に電池を買わせたり家を建てさせたりしたやつ、半畜生だ、娘に嫌われて養子になり損ねたやつ、多分悪事の数々が露見して一度は元手まで出し店を持たせる気になった主人が、近頃それを思い止まって改めて帳面に目を通す気になったんだろう。雪の上の足跡やくぐりの仕掛けがうまくできていたので、ついこんな手近なことに気がつかなかったのだ。取り物は難しいな。池田大輔はつくづく十回するのでした。よし行け。その間に源太と品吉が下谷長者町に飛んだことは言うまでもありません。時次は召し取られて極刑に処せられ、林家と石田雄太郎もそれぞれ罰せられました。そうして純情の娘おはぎが仙太郎と祝言して佐渡屋の後を立てたのはまた後の話です。野村鼓動を作、雪の足跡、池田大輔捕り物日記より、全文読み切り。